で本日ですね、こちらピレネックスのダウンジャケットをご紹介していきたいなと思います。こちらですね、ヨーロッパでナンバーワンおすすめじゃないかっていうぐらい、まあ、人気のダウンジャケットなんですけども、ピレネックスってね、去年も実は紹介したことがあって、このね、定番モデルのアヌシーってやつがあるんですよ。これちょっと丈長めなんですけども、今回はね、スプートニックミニリップストップ2っていうやつを紹介するんですけど、まあ、名前なんかはっきり言ってどうでもいいですわ。ピレネックスなんかそういや去年言ってたなって思いの方もいらっしゃると思うんですけど、ピレネックスといえばね、そう、皆さんなんだかんだ言って気にはなってるモンクレールあるじゃないですか。これのダウンの生産を 100% 請け負ってるのがこのピレネックスなんですよ。だからモンクレールってフランスなんですけども、30万ぐらいしますよね。先に値段言います。今回このピレネックスに関してはその3分の1 104,500円で購入できるということになっておりまして、じゃあタグ違うだけなん？そうなんですよ、タグ違うだけなんですよ。いや、もっと言ったら生地ちゃうよとかいろいろあるんやけど、モンクレール自体はこれ作ってないんですね。モンクレールが下請けの会社に投げてダウン作ってもらったり縫製してもらったりしてる。で、それどこなん？ピレネックスやないかと、これやないかいってなってますので、今回こちらを購入したということになってます。で、サイズはですね、僕今回 L サイズで着用しておりまして、これね、まあ、モンクレールと正直クオリティあんま変わらないんですよ。だから、じゃあなんでモンクレール30万もしてんのって言ったら、まあ、完全に広告費と店舗代なんですよ。もう一等地に店舗構えてるし、とスタッフ代とかもお金かかってるんですけど、ピレネックスの直営って見たことあるってあんまないじゃないですか。そういう分のコストがやっぱり下がってきてるっていうところで、使ってる後で言いますけども、こういったダウンの質とか、そんなに遜色ないだろうなということになってます。まあ、さっきちょっとこれいきましょうか。パッと見た感じ、イエロー、ええやん。これ、カラーが結構他にもあって、オレンジか黄色か迷ったんですね。っていうのも、まあ、前回買ったのが、このネイビー。ピレネックスといえばネイビーなんですよ。で、ピレネックスを着てるのって大体女子が多くて、まあ、ピレネーなんですね。ピレネックス姉さんということで、ピレネーが多いんですけど、ピレダンってあんまいてないんですよ。ピレネックス男子ね。っていうのあんまいてなくて、まあ、個人的な感想としては、ちょっと上品というか、ちょっとお姉さんみたいなイメージ。ピレネーやなっていうイメージはあったんやけども、まあ、男子でもいいんちゃうかなってことで、特にこういうタイプのって男の人着れるじゃないですか。で、カラーがいっぱいあるんですけど、気をつけていただきたいのがね、まあ、僕派手なカラーを買いますわ。ほんで、それ見てね、あ、たことええやん。俺も買うわ。買ったりするじゃないですか。で、これ着て、まあ、こういう仕事行くみたいな人おるでしょ？で、仕事行きますわ。ほんで、おはようございますとか言いながら、まあもう、そういう会社って大体、私服でやるから、私服でバーって仕事して、帰るときって、大体定時になって、よし、帰ろうと思ったりしたら、黄色いの目立つ目立つ。定時で帰ろうとして、すぐ分かるから、そういうときはすぐ仕事頼まれるんですよ。だから、おすすめのこういうときの着方としては、やっぱりマッチングアプリの待ち合わせですよね。マッチングアプリの待ち合わせで、あ、もしもし、俺黄色の今ダウンジャケット着て、こうやって手振ってるやつおるから、それ俺やわ。一発で分かりますよね。会うときにめちゃくちゃスムーズに会える。あと、久々に会う地元の友達、忘年会で会おうって言って、お前どこんのって、梅田のとこどこんの、黄色のダウンジャケット着て思いっきり手振ってるやつ、一瞬で分かったわってなると思いますので、そういった、まあ、これはマッチングアプリでも使えるダウンジャケットじゃないかということになっています。サイズは L で着用しておりますので、178センチの今66ぐらいですかね。ちょっと増量期に入っております。まあ、身長は俳優の山崎賢人さんとか、赤西仁さんとか、ジョニー・デップとか、ジェイソン・ステイサムとか、あの人らがピレネックス L 着たらこんな感じなんねやと思っていただけたらいいんですけど、まあ、他で言ったらやっぱ白龍さんですよね。我らの大先輩白龍さんも178センチなんで同じような感じになってくるんじゃないかなと思います。ちょっと冒頭でも触れたんですけど、モンクレールの下請けっていうことで、モンクレールってセーターとか T シャツとかもちろんあるんですけど、ダウンズ製品は 100% ピレネックスが請け負ってるっていうことになってるんですよね。で、今回このダウンジャケットピレネックスは750ヒルパーのフレンチダックを使ってますっていう話してるんですよ。モンクレールもフレンチダックを使ってるんですよね。ただこれフィルパーはモンクレールは表記してない、言ってないからわからないんですけど、ここと全く同じ会社の全く同じものを使ってて、フィルパーが100も200も違うってことは考えれないじゃないですか。って考えた時に、おそらくね、まあ、こうやってフィルパーがいっぱいある中で言うと、まあ、今回750フィルパーやからこの700と800の間ぐらいの傘高になってくるかなと思うんですけど、モンクレールもほぼほぼ変わりないでしょうと。で、800前後と見ても全然問題ないかなと思うので、保温力に関してはモンクレールとピレネックスどっちがあったかいの一緒なんですよ。一緒なん、そうなんですよ、一緒になってて、あとはね、細かいところちょっといろいろ言ってきたなと思うんですけど、モンクレールとダウンのパターンが綺麗なんですよ。めちゃくちゃパターン綺麗で、一切そのなんていう熱を逃がさないようなシルエットになってるし、なおかつ前を締めようが開けようが綺麗に切れるっていうのがモンクレールの、まあ、パターンの多分うまさなんですよね。パターンの専門のプロの人がいてるんだけど、その人がうまいんですよ。だピレネックスに関してはもともと工場が作ってるオリジナルブランドやから、ちょっとそういうところで言ったらここのアーバーちょっと余裕あるかなとかね。で、これドローコードで締めたけど、ドローコードこれどこにあんのかな、ないなとかっていうところがちょっと気にはなるんですよね。でもね、それ以外とか言ったら袖口とかにちゃんとこういうリブとかが採用されてるので、ここの隙間からは風入ってこないようになってるんですけど、ここですよね、横っかの隙間はちょっと気にはなってくるんですけど、フランス国内でも僕ね、アヌシーのが人気やったんかなと思ってたんですよ。アヌシー一回着てみますね。こんな感じ。あ、これは確かによう見るわと。スポーツショップとかアウトドア行った時になんか見た、セレクション見たことあるわって感じなんやけど、
ども、いかんせんこのロング丈のファーついてるのって着にくいじゃないですか。だから結局着ないんですよね。で、あ、そうそうと、ほんまに着んの。で、特にこれで電車乗ってたりなんかしたらね、もう邪魔でしゃあないし、ここのふわふわが後ろのおっさんの鼻の中にずっと入ってるのも気にもなってくるし、じゃあファー取ろうかって、ファー取って意味ないやんけってなってくるから、結局じゃあもう着んとこうかってなって、着なくなっていくっていう流れがあると思うんですけど、まあ、着丈は長いんでね、ちゃんと腰のところまでカバーはされてるんですけど、まあ、こっちの方がやっぱりこう使い勝手はいいよねっていうところにはなってるんかなと思います。で、それでいて、これフードも外せるんですよ。で、今フードついてるんですけど、ちょっと外していきましょうと。ほんならボタンのとこピュって取って、こっちもボタンパッパって取りますよ。ほんで真ん中にはファスナーついてますので、ファスナーをヒューってやってあげると、このようにね、フードが取れるわけなんですよ。確かにこれじゃいいやんって、ちょっとラフな感じで着れるやん。これのね、いいところ、ピレネックスのこのダウンのいいところってね、アヌシの時も言ったんですけど、これダウンの縫製工場が作ってるブランドじゃないですか。こういうモンクレールってファッションブランドが作ってる、言ったらもともとアウトドアブランドですけどね、フランスのが作ってるから、まあ、ブランドから始まった商品っていうのと、これ工場から始まった商品やから、これ工場の良さが出てるんですよ。だからファッションとしての機能は下なんですよね。だからファッションとして着た時って、あれなんかちょっと着膨れしてるよね、スタイリッシュに見えないよね、ここ通気性っていうか、その寒いよね、腰から寒いよね、じゃあドローコートなんでないのみたいなところはファッションとしてはちょっと物足りんとかあるんですけど、性能として何がいいかっていうと、さっき言った僕が個人的にあって、これリブまずそうでしょ。でそれがいいんだと、ポケットの裏地っていうのがちゃんとこういうなんていうの、起毛されたファーがついてるんですよ。でこういうのって大体手のひらだけとか手の甲だけっていう片面は多いんやけど、両面ちゃんとそういうところまでカバーされてるっていうところが、やっぱり工場さんがいろいろ作ってる中で、いやこれの方がええんちゃう、わしゃこう思うよっていう、まあ、ピレジーがおるんですよ。ピレネックスのおじいさんたち、職人さんたちがおるんけど、そのピレジーたちがやっぱりそれを一個一個作っていくときに、あ、これわしこうや思うでいうのを、まあ、多分フランス語で喋ったんやと思います。でそれによって開発されてるっていうところなんで、こういう細かいところって多分ユーザーじゃないと分からへんじゃないですか。作ってる側って分からへんから、やっぱそういうところが工場さんならではのいいところかなと思います。これ確かね、ムーレーも同じような感じなんですよ。ムーレーっていうブランドも、あれはイタリアのダウン専門の工場なんですよね、ブランドを作った。だから細かいところまでめちゃくちゃ考えられてて、僕ダウン作る時も結構参考にさせてもらうことがいっぱいあったんですよ。でそれこそ、まあピレネックスからいいなと思ったのは、この両サイド このフリース生地というか、これいいなと思って僕もフリース生地使ったりはしたんですけど、これね、イエローね、タクゾーええやんと、タクゾーええな分かって、他ちょっと効かないあるかなってなった時にね、僕もちょっといろいろ考えたんですけど、これは普通に仕事出勤する時とか、ちょっとその辺フラーっと買い物行くとか、その程度、あ、イオン行こうかとか、それぐらいだとちょうどいいかなと思うんですよ。ほいで、次ね、ちょっともうちょっとラフに行きたいと。ラフコーデ刺しようなんていう時は、まあこんな感じで、まあロンティー着て、もう黒のカーゴパンツ履きました。もうそれだけ。もうそれ以上のことは何にも考えない。まあ土日に米田コーヒー行くぐらいの時の格好って思ってもらったらいいかな。米田って大体モーニングでパンも食べれるからね、僕もちょくちょく行きますけど、そんな時はもうこんな感じで行ってもらえたら、あ、米田スタイルだね、で米田行く時って大体こんな感じですよね。まあこれで一番かっこいいのは SUV の車のとこ乗ってるのが一番かっこいい。僕ちょっと車に興味ないから、車はボクシー乗ってるんですけど、お好きな方とかやったら、まあ、それこそランクル250とか乗りながらこのスタイルで出てきてみてください。めちゃくちゃかっこいいから、それはピレネックスさんもね喜ぶと思います。これでランクル250で降りてきた時には、チーゲティリアンかっこええやんってなるじゃないですか。で別にその大したことしない、小賢しい重ね着したりとか、なんか首にスカーフ巻いたりとかする、そんな小賢しいことせんと、もう T シャツ着てパンツ履いてダウン終わりっていう感じでもできるし、もうちょっとなんかカラーリング楽しみたくて、それでいて頑張ってない感じで行こうってなった時に、僕個人的にいいなとか思ったのがね、あの空港スタイルっていうのがあって、それがこんな感じでデニムシャツ羽織って、もうパンツなんかスウェット、もうその辺出かけるだけみたいな、もうこんなん何にも気合なんか入ってないけども、まあ、こういう時とかにいきなり友達とかから呼ばれた時、居酒屋とかで、まあ、飲んでるからお前来いよって言われて、いやお前さん怒ってるってみたいな、やけどまあ久々やしサクッと行こうかぐらいの時に、こんな感じでパッてラフに入ってきたら、なんかこのラフ確かに急に誘ったからそんな大した格好はしてきてないんやけども、それにしてはいいやんと、ピレネックスおじさんになってる、ええ感じになってるやんっていうことになるので、インディゴのデニムと黄色って 100% 絶対青色やし、イタリアでも有名な言葉ありますよね、確か茶色と組み合わせでなんとかっていうなんか名言があると思うんですけど、それぐらいファッションの組み合わせに黄色系と青って絶対合うって分かってるから、まあ、その時なんかこれで、まあ、パンツはもうちょっとこういうラフにやりすぎやと、ちょっとさすがにスウェットは俺トシと測れんってなった場合なんかは、まあ、こうやってね黒のパンツ履いてしまえば、まあ、それはそれでいけるから、まあ、意外とこの辺はね、まあ、合わせやすいんじゃないかなと思います。ただこの黄色に関しては完全イエローベースの人しか無理なので、イエローが似合う人はいいんですけど、まあ、僕みたいにブルーが似合わん人はこっちがいいと思いますし、逆にブルーが似合うよっていう、なんてブルーとイエローなんかっていうとね、色相関っていうのがちょうど こっちにも出ますけど、こういうのがあって、これの対極してるところなんですよ。黄色が上で青が下
どっちが似合うかってなったら一番離れてる方は似合わないんですね。だからそれで僕は黄色とかオレンジとかが得意やからそっちばっかり着てるんですけど、まあこういうブルーとかはちょっと苦手は苦手なんですけど、こうやって挟んじゃえばまあまあいけるっちゃいけるので、あとは面積の広さをまあ見ていくみたいな、ちょっとまあパーソナルカラーとかも若干あるんですけど、そこさえ間違いなければカーキでも合う人は合うやろし、まあブルーでもネイビーでも合う人は合うし、僕逆にこれもう全然無理じゃないので着れる色なんですけど、まあ形がそんなに好きじゃないので着なかったっていう感じです。でまあ値段は先ほどお伝えしたみたいに10万円と4500円やから、そう考えるとモンクレールの技術、その縫製技術をそのまま詰め込んだので10万円安くねってなるんですよ。でちょっと僕ら感覚バグってますよ。だってこっちのもうダウンジャケットが30万円っていうのがもう普通になってもうてるから、モンクレールのダウン作ってる工場、全く同じ工場で作ったダウンジャケットが、まあ、9万円の消費税なわけじゃないですか。9万なんぼかなって考えた時に、えじゃあ結構安くないっていう風に思っちゃうんですよ。だから個人的にその高いっていう印象はないんですけど、やっぱりデメリットとしては先ほどもちらっとお伝えしたかなと思うんですけど、このパターン自体がかっこいいわけではないんですよ。だからこれ今いろいろとコーディネートとかで色でごまかしたりしたから、そんなに変な感じには全然見えなかったと思うんですけど、形がかっこいいわけじゃないんですよね。例えばちょっとスリムなってるとか、ロンティーの上から羽織るだけで形としてシルエットがまとまってるとかっていうこともないし、普通こういうのでドローコードがあることによってこの丸みをあえて出したりするんですよ。こうキュッと絞ってね。でそうやったらスタイルがよく見えるとかもあるんやけど、そういうところがないっていうところが、なんかファッション性はもう完全に欠落してるっていう、ファッション性ではなくて、まあ、ほんまに機能性とかそういうクオリティの高さとかで勝負してるので、こういう例えばね縫製が歪んでるとか、なんかこうすごいぐちゃぐちゃな縫製してるってことはまあありえないと思うので、世界の中でもほぼトップクラスの縫製のところがされてると思うので、まあ、そういうのはね安心はできるんですけど、いかんせんちょっとファッション性とかっていうところになると結構色入れたりごまかしたり、ちょっとサイズ太くしたりパンツをねっていうのところでまあいろいろごまかしたはしたんですけど、まあでもカラーリングがやっぱり日本にはあんまりないカラーリング、日本ってやっぱ落ち着いたちょっとこうくすんでる色味が多い中で、この今回のラインナップ見てくださいよ、まさに海外っていう感じで、特にヨーロッパっぽい色味で、イタリアになるともう一個明るくなるでしょ、色がパーンと明るくなるから、まあ、そこまではちょっと激しいない無理やねんけども、ちょうどこれぐらいやったらいいっていう人も結構いらっしゃるんかなと思うので、まあデメリットはまあそういうところがパターンとしてはちょっとどうなんかなって個人的には思っちゃうので、もうちょっとここ絞ってたらいいのにな。例えばリブとかがついてるから、ここをもうちょっとシュッて手首のとこ細くしてあげるともうちょっとスタイリッシュになるよねと、これ今ちょっとつまんでるんですけど、普通に話すとこうやってボヨンってなっちゃうので、もうこんな細かいところなんですけど、こういうのってデサントとかはやってきてるんですよ。デサントの水沢ダウンとかやってるんですよね。でそれ以外にも、まあ、ここの絞りが全くないとかっていうところもあるし、まあ、もう一個気になるって言ったらやっぱりフードのとこですよね。ここのところって必ず皮脂つくので、やっぱり色味の変化があってるんですよ。だから特にこの前締めたとことか、この首のところってこう汚れやすかったりするので、特にこういうカラーもんの時はちょっと気をつけてほしいなと思いますし、今こういうとこをフリースに変えたりとかしてる人も多いじゃないですか。そういうブランドも多いから、まあ、そういうのであれば心配ないんですけど、まあ、これはちょっと色はついたり汚れとかっていうか出てくると思うので、まあ、その辺はね注意してもらいたいなと思いますし、女性の方とかやったら逆にネイビーとかブラックやる方がこのファンデーションが白くついたりとかすると思うので、まあ、その辺はデメリットかなとは思います。ただおすすめの人としては作品としてのクオリティは高いんですよ。商品じゃなくて、だから縫製とかもうバッチリちゃんとそういうことがまとめられてるし、例えばダウンの粉入量とかももう決まった数字をバッチリ入れてるから、作品としての完成度はめちゃくちゃ高いと思うので、まあほんまにモンクレールをのクオリティが欲しいという人なんかはもうそれが3分の1で買える、めっちゃ安いやん。やけど作品じゃなくて商品、ダウンジャケットというアイテムの商品として見たときに、やっぱりこうファッション性とかっていうのも出てくるじゃないですか。作品としては別に商品じゃないから、ファッション性なんか全く必要ないと思うんですけど、まあそういうところが、まあ作品として一つのこう所有感とか、まあカラーリング的にも30万円のダウンジャケットで派手なカラー行くのはあれやけども、まあ、同じクオリティで10万円ぐらいで買えるんやったら、ちょっと派手なカラーも行ってみようかなっていう人なんかにはね、おすすめになってくるんじゃないかなと思います。ただまあこれ撥水性とかっていうのは今のところこれ書いてなかったりしてたんで、多少の撥水はあったとしても、まあ、水はやっぱり注意した方がいいかなと思いますし、まあ、リップストップ使ってるっていうのもあるんですけど、結構細かめのリップストップやからあんまりアウトドア感はないんですよね。でこれが太いリップストップになってくるとよりなんていうのこうカジュアル感が増しちゃうんですけど、まあ、さっき見てもらったみたいにニット着てグレーパンツとかでも綺麗な感じで合うっていうのはこういう細かいところがね計算されてるんじゃないかなとは思います。はい、ということでね、最後またフードつけて着用してみたいなと思うんですけども、そう考えてくるとですね、お前ちょっと服の原価分かってるやろと、これ10万円で売ってるってことはモンクレールも同じ縫製会社で作ってるんやろと、ほんなら10万以下で作ってるっていうことなんていうことになってくるじゃないですか。まあ、それはその通りなんですよ。そうじゃないとおかしなことになってくるから、まあ、全部資材とか含めてね、ダウンとかも含めても10万円は絶対かからへんと思うので、まあ、あとはほんまに広告費とか
か、ブランドのイメージとか、まあ、人件費っていうところとかがでかいと思うし、特に広告費なんかめちゃくちゃかけてると思うので、そういう広告費はやっぱり雑誌程度しか載せないんですけど、やっぱこっちは店舗代やら CM やら看板やら何やら何やらでやってるから、まあ、そういうところが載ってくるので、まあ、より僕らみたいな消費者からしたらお買い得に買いたい、じゃあその製品のプライスに一番近い金額で買いたいってなってきたら、こういう工場が出してるやつってやっぱりいいよね。例えば日本でこれを全く同じこと言うなら、ナンガとかが、まあ、それに近いじゃないですか。でナンガも今も国内で作ってないっちゃ作ってないんですけども、元はそうやったんで、フランスのこのピレネックスに関してもフランスで作ってないんですよ。チュニジアで作ってるんですよ。だからまあナンガみたいなところなんですよ、ちょうどポジション的に言うた だからモンクレールが発注、プレネックスが受ける、さらに下請けに回す、そこがチュニジアみたいな感じで、さらにそれをもう一個下に行ったりもしてるんですけど、って考えた時に全部上げてきても、まあ、10万以内では作れるよねっていうスタイルで、この公式サイト見てもらったら分かるんですけど、ダウンがパーッと飛んでるのがあるんですね。これダウンの洗浄の工場なんですよ。洗浄、ダウンを洗浄する工場。もうなんやったらおじさんもその中入れてほしいぐらい、おじさんの洗浄もたまにはしてほしいなと思うぐらい綺麗に、ほんまにその余計な菌とかをなくすっていうのがあって、これ全く同じ工場、全く同じような感じの機械が日本にもあって、それまあ日本で有名なのが三重県にある川田フェザーっていう会社があるんですけど、そこもダウンの洗浄をしてる会社なんですけど、確かナンガとかもそこのダウンを使ってるんですよね。だからまあみんな同じなんですよ。それが国が違うだけで、まあ、やってることはみんな一緒で、ただ日本には日本産のダウンはありませんけどね、全くないけども、フランスにはフランス国内で取れて洗浄もして縫製もしてっていう技術があるんですけど、まあ、使うかどうかは別としてね、そういうのがある。日本にはちょっとダウンは取れないから、ヨーロッパから引っ張ってきたり、中国から引っ張ってきたり、これもヨーロッパから引っ張ってきてるやつと、これ中国から引っ張ってきてるやつがあったり、これ台湾かな、中国でした、中国から引っ張ってきたりしてるやつもあるんですけど、まあ、それを洗浄するのは三重県にあるところにあると、すごい柔らかい軟水の水で洗うことができるんですよ。で海外ってやっぱ硬水なんですけど、日本っていうのは軟水なんで、より柔らかい質感の水で綺麗に洗ってあげる、それでダニとかそういうのを取ってあげるっていうことができるので、三重県のカートフェザーっていうところでそういう今見てもらった動画のようなとこをやってますよということなんで、まあ一つ知っといてもらって、ダウンにもそういういろいろ業者があるんやと。まずダウンをきれいにする業者があったり、ダウンを飼育してるところがあったり、粉乳するところがあったり、縫製するところがあったりって、まあいろいろあるんですけど、そう考えたら、まあ、これは非常に買い得になってるんじゃないかなというところで、まあ、モンクレールのお膝元ですよね、ピレネックスのダウンジャケットっていうのを紹介してみました。ピレネックスはこの2アイテムが2大巨頭なんですよ。アヌシーとスプートニックミニリップストップナイロン2っていうのが、まあ、この辺が多分2大巨頭になってるので、ピレネックスはこれの辺で終わるかなと思ってるんですけど、他にもこういうのを知りたいよとか見たよっていう方がいらっしゃったら教えていただけたらなというふうに思いますので、本日はですね、ピレネックスのダウンジャケットを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。